どのくらい昔のことなのか、正確に語れる者は誰もいません。この星に文明が築かれ始めた頃、世界は我々の力を必要としていました。しかし、時の流れの中で我々は疎んじられ、迫害される存在となりました。故に不幸な歴史を繰り返さないため、我々の存在すべてを伝説という名の闇の奥底に隠すことにしました。それは人に作られた存在だとしても例外ではありません。プロジェクトリバイアさんが凍結した今、これ以上エリスを放置するのは好ましくありません。ましてやあの場所に足を踏み入れさせるなどもってのほかです。伝説が伝説でなくなれば、我々一族全体に危険が及びます。10年前の事件をあなたも覚えているでしょう。悠長に構えている時間はありません。改めて指示します。直ちにエリスを捕らえなさい。それが一族の総意です。私も一族の一人に過ぎない。悪趣味だこと。あれ。お？お？いきなり止まったんだ。ま、確かにいつ故障してもおかしくない車だよね。Thank you.
こりゃダメだ。急いでも明日の朝だな。終わったら電話するよ。連絡先は？まだ決めてない。ああ、こいつで旅行してんのか。だったらホテルを紹介してやるよ。あ、だったら私にも。え？あんたら夫婦だろ？え？年は離れてるみたいだが、なんていうか雰囲気そっくりだし、違うのかい？あのね、私たちは、うん、親父、察してくれ。ん？ああ、うん、なるほど。じゃあ部屋は別々にするよう頼んどくよ。なんてこと言い出すんだか。仕方ないだろう。俺たちの関係を説明するのは。分かってる。でもいくらなんでも夫婦は。おい、ちょっとあんたら、スペシャルディナーのチケットだ。町一番のレストランだぞ。え、いいの？あいにくとうちの連れ合いは3年前に墓の中に入っちまってな。ありがとう。あんたの嫁さん単純そうだからな。うまいもん食わせりゃ機嫌治るって。そうだな。頑張れよ。後で迎えに来る。よろしく。さて、シャワーでも浴びるか。一緒に食べに行くの？あ、うん、食事代浮くし、それに夫婦だから。そうじゃなくてさ、たまにはいい店で食べたいじゃない。だからシャワー。いいからあんたも浴びる。一緒に行くんでしょ。イエスさ。いや、シャワーは別々で。席2つしかないんだけど。お連れの方はあちらへ。ご案内します。ダグ、いいワインが手に入ったの。飲みましょう。へえ。デキャント？ワインというのはね、一度外の空気に触れさせることで本来の魅力を花開かせるんだ。そう、人間もね。綺麗ね。
ああそうだなくらい言ったら。どうして愛してる。今夜は話せないよ。私もよ。ウィニャイマルカ。見当はついているのか。ううん。でも道案内いるし。変なやつだけど。気をつけることだ。ありがとう。心配してくれるんだ。でも私、あの子の面倒見なくちゃ。君がいなくても一人でやっていけるさ。大丈夫大丈夫。大変申し訳ありませんでした。どうぞ引き続きお食事をお楽しみください。寄り道かい。おいしい。さすが町一番。あ、お酒は別料金よ。飲みすぎ注意。自分の分は自分で払う。ああそう、ならよし。金がなくなったらどうする気だ。ああどうしようかね。賞金稼ぎか。ううん、うん、他の手を考える。エリスも嫌がるし。そうか、ならいい。なに、私が賞金稼ぎやってるのが不満なわけ？女だから。銃が頼りの人生なんてろくなもんじゃない。自分だって賞金稼ぎのくせに。他の稼ぎ方を知らなかっただけだ。生きるために必要なのは銃じゃない。俺は気づくのが遅すぎた。なーに、じじくさいこと言ってんの。あんただってまだ若いでしょ。私と夫婦に間違われるくらいなんだから。
無視ですか。また？申し訳ありません。少々お待ちを。エリス。来てくれない。リカルドの動きが厄介です。要はエリスに接近させなければいいだけのこと。方法はあるはずよ。戻って。はい。何か言いたいことがあるの？いいえ。あなた、魔女の力を見たことある？エリスの発動でしたら。本物の魔女の力はあんなものじゃない。もっとすごいはずよ。きっと。電源調子悪いのかな。失礼します。パパとママのところに行こうか。どういうこと？今さらリリオだけ。ナディ。この子を指定された場所に送り届ければ私たちの任務も終わり。あっけないものね。エリス。脇道へ。はい。エリス。追ってこな。なぜ？来ました。ナディ。エリスを返して。断るわ。ユアイズ。ナディ、邪魔しないで。裏切り者は消えなさい。エリス、大丈夫？エリス！ナディ！大丈夫？来てくれた。バカ、当たり前でしょ。
やられたわね。エリス。俺はただ頼まれただけだ。修理に時間がかかるってことにして、 あんたらをこの町に引き止めろって。レストランのチケットも渡せって言われたのね。分かったよ。修理代タダにするからそれでいいだろう。何よ、どうしたの。ちょっとエリス。何、夫婦に見える？は？仲良し夫婦。夫婦は男と女。いいの？あの、運転しにくいんですけど。ま、いっか。そんなにくっつくなよ。お、ねえ、あんたもしかして私とリカルドが仲良くしてたからそれで。違うよ。違うか。よし、行こう。作られた魔女であるエリスに感情はない。その報告はすでに過去のものである。